でもゼロワンレーシング代表の小林之介です。フィスノザン温泉カップが今日終了しました。結果はね、5、6旗門目ぐらいだと思うんですけど、片足通過反則ってことで、ちょっとゴールできなかったんですけど、久々っすね、僕がゴールできないとか本当に久々だと思う。っていうか、そもそもそのスラロームに出場するっていうか、スラローム、フィスのスラロームを見ることもなかったんで、このフィス出てない3年間どころか、僕基本的には GS ずっとやってきた選手なんで、本当にアメリカヨーロッパ回ってる時もスラロームレースとほぼほぼ出なかったんじゃないかなっていうぐらいスラロームやってこなかったんで、そりゃね、いきなり出て練習もなしに出てスラロームゴールできるわけないよねみたいな、昨日ゴールできたのが奇跡だわっていうような状況なんですけど、決して舐めてたとかそういうわけじゃなくて、まずはどんなもんか滑ってみないと分かんないよねっていう、スラローム出ることで見えてくることもあるし、とにかくチャレンジしないと何も始まらないことはね、自分でも分かってるんで、やっぱり年に1回の国体 GS1 本滑って、そこで勝てなければまた来年っていうようなね、感じでちょっとやっぱり寂しさを感じていたので、今回4レース中3レースはゴールできて、本当に良かったなと思ってます。本当にいろんな発見があったし、最終日今日ね、ゴールできなかったんですけど、ゴールできなかったことよりも国内でトップレベルの選手の滑りを間近で見ることができた、これがやっぱりでかいですね。もっと言うと、彼らのフリー滑走、何かをこう感じながら滑ってる時のその感じっていうのを、見ることができて本当に良かったなと思います。もうね、うますぎですよね、うますぎ。本当にびっくりするぐらい、自分がすごく彼らと差があるんだなっていう、これは別に GS もそうですね。板の使い方とかそのたわませ方っていうのがもう段違いにうまいで、ポールもね、第1シード見てましたけど、もうびっくりしますね、本当にすっげーうめえなっていう印象でした。もうこうなりたいなっていう、本当に体はね、でも全然僕動くですよ、この41になっても全然動くですね。多分それはスキーがずっと下手くそだった自分が唯一人に差をつけられるもので、もう陸トレしかなかったんで、それも本当に若い時から人一倍やってたんで、多分その財産がずっと残ってるんだと思うんですけど、体は全然いけんなっていうふうに思いましたね。これでそうですね、そのじゃあどうしていかなきゃいけないのかっていうこと、どんなトレーニングをね、積まなければいけないかとか、なんかものすごくそういうのをこう感じたというか、考えなきゃいけないなっていうふうに、強く思いましたね。一番は、今日のトップ選手のフリー見てて思ったことは、ありえないぐらい早く捉えてるってことですね。今何起きたっていうぐらい、そこから捉えちゃうんだみたいな、体が落下してってる、真下に直線的に落下してってるのにもうスキーたわんでるんですよ。物理的にありえないでしょっていう、僕もそれいつもね、メンバーシップ動画とか YouTube でもずっと言ってきてるんですけど、やっぱりレースってすごいっすね。早いには早いなりの理由があるし、あんなに硬いところを本当にこうありえない、0時からスキーたわんでて、でいつの間にかターン終わってるんですよっていう、この体の使い方どうやったらそうなんだよっていうような、とびっくりしましたね。本当にこうトップ選手のフリーってものすごいものがあるなっていう、なんかやっぱりそういうところが足りないですね。じゃあ具体的にってちょっとまだ見えてないんですけど、まずはちょっと硬いところで練習したいなって思いました。白馬を拠点に動いてるってことが悪いっていうことじゃなくて、じゃあ硬いところでテッカテカのアイスバーンでフルカービングで滑れるかっていう、少しそれもめちゃめちゃ急なところをフルカービングで自分でコントロールしっかりできた中でターンができるかというふうに、こう自分で自問自答した時に多分できないなと思ったんです。急斜面であればあるほど、あんなに自分も早く捉えていつの間にかターンが短く終わってるなんてこと多分できないなって、まずそのあたりからなんじゃないかなと。それができた上での柔らかいところでの滑りっ
ていうんだったら多分いいと思うんですけども、あの本当スキーが噛みやすいあの雪じゃなくてテカテカのアイスバーンでそれをやる必要があるんじゃないかなって思ってます。あの本当に基本的な作業、本当にスキーのセンターポジションにしっかりと乗れて、でもう0時方向からスキーがたわんでどこもぶれることなくそのスキーも軌道を、無理に変えることなくベタッとスキーたわませてターンをするっていう、なんかこの辺なんじゃねってちょっと思いましたね。もちろんずらしの練習とか散々やってきて今僕の滑りがあるんですけども、やっぱりそういうそのスキーの使い方もすごく大事なんだけども、なんかねその僕いつも言ってるできないことがあっちゃダメっていうあれですね、できないことってあっちゃダメなんですよ。急斜面だろうが緩斜面だろうが硬かろうが柔らかろうがずらしだろうがカービングだろうがそれが全部できちゃうポジションってやっぱりあると思うんですよ。だからそういうところを、まあ、柔らかいところではまあ結構滑れちゃうんで、じゃあ最近自分になかったものなんだろうって言ったらやっぱ硬いとこですよね。硬いとこでなんか本当に久々にヨーロッパとか行って滑りたいっていうかトレーニングしたいっていうふうに思うようになりましたね。なんか本当にそういう意味ではめちゃめちゃ刺激になった4日間でした。まあ俺は僕はここに、まあ出場するにあたって本当にあの多くの人にね協力いただいて、まあ、出られてるんですけども、あの、まあ、本当にね琴美コーチはじめ、まあ、この4日間という時間を、まあ、ちょっとあの自分ごとのことにレースに打ち込む時間を与えてもらったこともそうだし、まあ、まずは、その所属先ですよね、その琴美コーチが、琴美コーチのお父さんですね、まあ、所属している、まあ、Cクラブという、まあ、スキークラブに、まあ、所属させてもらった、これが京都なので、まあ、京都フレンの方々、本当に徳永先生はじめ畑中さんに本当にまず感謝申し上げたいなって思ってます。まあ、本当にまずはねあの出てみたっていう感じで終わったんですけども、まあ、これについてまあレッスンは続きますけど、自分の、レースの活動は、まあ今シーズンはまあ終わりだと。で早くもね来シーズンもう本当に5ヶ月もすればまた寒くなってくるんでね、あのその時にじゃあどうしなきゃいけないかとか、どんなトレーニングをしなきゃいけないかっていうのをみんなで共有できたらな、いやあのいいなと思ってます。あのやっぱり、まあ、この1年、まあ、01立ち上げて3年目か、あの、まあ、オンラインレッスンとかもね今年は始めたりして、まあ、多くの人にあのうまくなってほしい、で実際うまくなりましたって感謝の声をいただいたりして、まあ、メンバーシップもそうだしリアルでのレッスン本当にやってよかったなと思ってるんですけども、やっぱり僕自身のアップデートがまだまだ必要ですよね。あの本当に偉そうにいやこれこういう風にした方がいいですよなんて教えてるわけなんですけども、なんかまだまだ見えてないものいっぱいあるんですよね。やっぱり自分自身がそれをアップデートすれば、皆さんにももっと伝わると思うし、まあやっぱり自分がそこに目標を置いてね、でまあ先ほども申し上げたように体がまだまだ動くこの状態でこれやんなきゃいけないなっていうやりたいって思いがまあものすごく出てきています。まあまずはねそのフィスレス、まあこの僕フィスレスで優勝したことないんで、というかフィスレース以外でも優勝したことってないですね。長野県の国体予選とかそういうのは優勝してきましたけど、そういったなんかポイントレースとかで優勝って本当なかったんで、あのまずはその1勝に向けて、まあこれ GS スラローム両方エントリーしていきたいなと。やっぱりできないことあっちゃいけないっていう中で、ちょっと来年はやってみたいなと思ってます。まあ、具体的にねあのどこどこで滑り始めてとかそんなことは一切まだ考えてないし、これはお金がかかることだし、本当に今持ってるその道具だけでは多分到底足りないと思うんですよ。まあ、その年間ね20戦出ますとかそういうことはあのできないと思うんですけども、やっぱり、まあ、今年は4戦で終わったところを、まあ、来年は10戦ぐらい出られたら本当にいいなって思ってます。まずはそのポイントを、まあ、ゲットして、まあ、とりあえずスラロームはね取っちゃったんですけど、まあ、ポイントはつくのでね、ノーポイントからは脱却っていう感じですね。まあスラロームに関しても、まあ、ちゃんと練習すればどんな掘れてるところからもね
これるっていうのが実力だと思うんで、それが正しいスキルだと思うし、まずはまあああいうところを久々にね、あのボッコボコのところに足突っ込んで、それを何十ターンかするわけですよね。もう恐怖でしかないですよ。昨日なんか特に見えないし、雨降ってるし、もうなんかすごい初戦だなみたいな感じでやったんですけども、まあ、なんかそういうことが、まず体験できていろいろ得るものがあって、でまたこの先ね、あこういうことができないんだなっていう、まあ、体に鞭入れてとか刺激を与えたみたいな感じですよね。まあ本当に、なんていうのかな、まあ国体だけ出てりゃいいんじゃないのとかって多分、思う人もいるかもしれないですけどもね、国体に出ればとりあえずはね、そのトップ選手でいられるわけだから、あの青年 C 組の中ではね。だけど多分それでは納得できない、どこか自分逃げてるんじゃないかっていう自分がいたんで、まあ、ちょっとそこを逃げたくない、いや逃げるべきではないな、でやれるのか、今ならやれるっていうふうにまあちょっと判断したんで、まあ、フィスレースに参加したと。まあ、でも本当にね、野沢温泉 の、スタッフの方々めちゃめちゃなんかあったかくて、めちゃめちゃ応援してくれるんですよ、スタートで。僕一番最後のスタートなんだけどね、なんか本当になんか声とかかけてくれて、いやもう自分しのすけさん、まあ、全く知らない子なんですけどね、しのすけさんより全然下なんですけど、年齢が。だけどもう あのボコボコのコースを滑ってるだけで、いや本当すごいですよとか、なんかこうリスペクトを送ってくださって、本当にありがたいなって思ってます。まあ、またちょっと来年向けてね、いろいろとちょっと考えていきたいと思います。僕は今ね、実は野沢温泉をまあすぐ出発して、で青森県の八甲田山に向かっている途中ですね。今ちょっと新潟で、新潟まで来てて、新潟市内ですね。ちょっとまあ、いろいろ作業やらなきゃいけない作業もあるので、ちょっと Wi-Fi が使えそうなとこないかなと思って、今スターバックスに向かって歩いているところなんですけど、まあ、ちょっとそこでパパッと作業して、明日の昼には八甲田に着かなきゃいけないんで、まあ、ちょっといろいろ作業して安全に八甲田まで、まあ、この結構ねドライブしてる時間っていうか、なんか久々にこう考える時間というか、なんていうのかな、まあ、今回のスキーの反省もそうだし、来年どうしていきたいのかとか、ゼロワンをこの後どういう風にしていきたいのかとか、何をするべきなのか、で何をしちゃいけないのかとか、なんか常に僕いつも考えてて、で常に勉強してたいんですよね。やっぱりこれもアップデートなんですよ。やっぱりインプットないと本当に不安で不安でしょうがないというか、本当にスキーやることはすごく楽しいし、自分のチャレンジできてよかったなと思うんですけど、やっぱりそのスキーをしてる間にどんどんなんか時代は前に進んでっちゃうんで、ゼロワンレーシングをやっていく上で、どうしたら自分が自分らしくこの、まあ、チームこの事業を大きくしていけるのか、どうやったら楽しいのかとか、なんかいろんなやり方がやっぱりあるんですよね。ただなんかビジネスライクにやるっていう、まあビジネスなんでね、ビジネスライク以外にあんのかよって話なんですけど、うん、やっぱりなんかこう自分のライフワークですよね、ライフワークに価値をつけていきたい、うん、まあどっちかというとそのライスワーク、食べるために、お金を稼ぐためにそれをやるんじゃなくて、自分のやりたいことをにお金に変えていきたいっていう方なんで、ちょっとまあ若干めんどくさいんですよ僕。まあでも本当にゼロワンレーシングはそんなこんなで、めちゃくちゃこう自分がやりたいことがまあ本当に、ね、こうできたかなって、まあ本当全開で走ってきたから、本読んだりとかラジオ聞いたりとか、なんかインターネットで調べたりとかっていうことがもうほとんどできないシーズン、毎日人に会って、毎日なんかこう一緒にご飯食べたりコーヒー飲んだり、いろんなね人と、まあ、会ってね、いろんなこう情報を収集できたっていうか、いろんな話ができて楽しかったし勉強になったんですけど、なんかこうゆっくりとそのインプットをなんか引き出しの中にねしまったり、その情報を全部引っ張り出して、でじゃあどういうふうにそれを作り上げていくのかっていうことは、そういう時間がやっぱなかったんですね。もうどこにもなかった。で本当にいつもこうなんていうのかな、いろんな人の話を聞くっていうか、もう本当一人でいることがほぼなかったんでね、久々になんかこう車でずっとこう運転しながらラジオ聞きながら、ああなるほどこういうことかってこう頭入れるけど、僕なんかねこれがね、あ
これこういう風にしてこうっていう風にやっぱ思うんですよね。まあ、この夏の活動もそうだし、うん、なんかそのひらめくんですよ。だから結局多分こういうもんなんでしょうね。ひらめきってありえないほどの情報量を頭に詰め込んで、なんかよく言うじゃないですか、点と点っていうかがこう手つないでパシーンとこう一直線つながった瞬間に、ああこれやろうってなるみたいなアイデアが生まれるっていう。だから多分情報量なんですよね。だから多分おそらくスキーも一緒だと思います。どこがどう悪いっていうことではなくて、できないことがあっちゃいけないから、今日見たじゃああの選手のあのフリーちょっとやってみようとかって、まあ早速真似してたんですよ。みんなめちゃめちゃ上手かったんで早速真似したんですよ僕。あのどうせ失うもんないん でそしたら失敗してすっぽ抜けてスキーが走りすぎてカパンしたって感じですね。まあそういうのもそうだし、まずはやってみる、うん、やってみて自分で判別してダメならやめればいいし、良ければ取り入れていく。でまあ、ダメだった時もその時はダメだっただけで、またそれが必要な時が来るかもしれないから、まあ、大事にしまっとくみたいな、もうその連続だと思うんですよね。まあ、とにかく今、僕にできるのはもう時間の投資なんで、これからはね若干時間できてくるから、とにかく勉強って感じですね。でトレーニングもしていかなきゃいけないし、まあただちょっとここからは少しペースを落としてもいいのかなと思ってます。ほんとね、寝る時間がないとか食べる時間がないとかってことでね、結構げっそり痩せたりして人から心配されたりとかしてたんで、少しここいらでペース緩めて、まあ、休む時間も大事にしていけたらなと思ってます。はい、それではまた、八甲田ね、ラジオ収録できればいいなと思ってます。山スキー、久々の山スキーね、お弁当持って山上がるんで、ちょっと楽しんでいきたいなと思っております。また来週はね、まあ、メンバーシップ動画、早速このフィスレースでの、まあ、様子というか、そのフィスレースで得たことを、まあ、早速ちょっと動画に落とし込んで、ヨーロッパのコーチというかヨーロッパで活動している日本のトップ選手、向こうのコーチにどんなことを教わってるのかっていうのをちょっとホワイトボードに書いて説明したいと思います。これ八甲田でちょっと動画多分作ることになると思うんですけども、楽しみにしていてください。まあ、これね多分ね、レースだけじゃなくて基礎の人にも刺さる動画になると思います。まあ、ちょっとやっぱり急斜面で、スキーがすっぽ抜けちゃうとかね、多分そうやって急斜面がカービングで滑ることが難しいとかっていう方にも結構刺さる動画になると思うので、毎週、次の月曜日、楽しみにしててください。それではまた。